自分たちは良きブランドさんの服ももちろん着ますし、やっぱりそういうブランドの服とかを着ると、気持ちも引き締まるので、私たちも作る側には今いますけど、一消費者としてファッションを楽しむことも忘れたくないので、全く自分の服着ない日とかもありますし、特にブランドにこだわるブランドにこだわるっていうか、その生産背景とか、その服に込められたストーリーとか、そういう愛着が湧くとやっぱり一生着たいなと思うんで、愛着が湧かない、ただ単にこれいいかなぐらいのテンションで買ったものって1シーズン2シーズン着て捨てちゃったりとか、そういうのって結局無駄遣いだし、自分の財産となっていってるものではないよね、からやっぱり値段問わず気に入ったものを絶対に買うようにはしてますね。あんまり休日をまるっと取ることは少ないんですけど、私は結構外に出たいタイプなので、1日例えば休日を取ったとして、1人でもし行動するとなったら、美術館とかに行ったりとか、やっぱ街を歩いてみたりとか、いろんなお店を見たりとか、市場調査的な部分も兼ねてそうやって歩き回る方が好きですね。あとはやっぱ人と話すことによってインスピレーション的な部分とかにも刺激が出たりするので、やっぱ友人と時間を過ごすことも多いです。僕はあんまり休日は正直外に出るのが好きじゃなくて、本当に家の中に引きこもってもただひたすら寝ていたりとか、絵描いてたりとか、映画見たり本読んだり、家の中でできることを常にやってるんですけど、普段やっぱり洋服のデザインっていうところでクリエーションをしていても脳が疲れ切っちゃってる時があるので、一旦リセットさせるっていう意味でもあるし、ブランドを作るってすごく独自の世界観を作んなきゃいけないので、すごく内省的なものづくりだと思うんですよ。ものづくりモードに入っちゃってる時はあんまり外部と交流して自分の今築いてる世界をブレさせたくないってなっちゃうので、あんまり石以外の人間とは交流を外との遮断してしまう時が多くて、あんまり休日は外に出ないです。最近すごいピザにハマってて、よくインスタに載せてるので、いろんな人に美味しいピザ屋さんを聞かれることが多いんですけど、美味しいお店を見つけて行くのが好きで、すごいピザ型になっちゃうとそこら辺はいそうですね、ピザが好きです。最近は僕はそうですね、好きな食べ物ってなると甘いものがすごく好きなので、取らない日ないかもしれないよね。ちょっと気をつけなきゃね、それ。味覚も真逆で、私たちの本当に甘いものが好きで、私はあんまり食べないんですけど、辛いの得意だけど超苦手なんです。ここもすごい真逆なんですよ。面白い。トロイシバンとかイヤーズイヤーズとかガスダパートンっていう海外のポップスとかがすごく好きで、来日した時とかはコロナの前はライブとかにも行ってて、邦楽だと宇多田ヒカルさんとかよく聞きますね。私は音楽は歌詞のその比喩表現だったりとか言い回しとかにグッとくるものがある曲が好きなので、洋楽よりは邦楽派で、特に Mr.Children と椎名林檎さんはずっと中学の時から大好きですね。26年生きてきて考え方とかも人それぞれあると思うんですけど、僕は映画とか小説とかのそういう創作の物語がすごく昔から好きで、アニメとかもすごく見るんですけど、そういう創作の物語からはかなり影響を受けています。特に作家の三島由紀夫の作品にはすごく影響を受けていて、彼は戦後の時代にものを書いていた人なんですけど、今の時代になって読んでみても心情だったり情景の描き方が本当に繊細で、もうその時代に自分がワープしたかのような捉え方ができるので、表現者っていう意味でもすごく尊敬していますし、自分もやっぱり文章を書いてるわけではないですけど、ファッションデザイナーとして伝えるっていうところの意味では
自分が表現したいものを見ていただいてる人たちにどうすれば如実にうまく表現して伝えられるかっていうところはすごく考えているので、三島由紀夫さんの作品とかにはすごく影響を受けたと思います。アート作品とか、ミュージカルみたいなそういうものに触れる時間が小さい頃が結構あったので、なんかそういう部分で自分は今でも美術館とかに行くのが好きで、そうですね、やっぱ特に西洋画とかは好きなんですけど、宗教画みたいなものとか、あと画家さんのそれぞれのなんか色使いとかタッチとかが全然違ったりとか、その時の書いてる本人のなんか心情みたいな部分とかを汲み取っていくのがすごく楽しくて、そういう部分でやっぱファッション的なそういう世界に憧れたのはそういう部分が大きいですかね。あとはやっぱりさっき音楽の部分でも話したんですけど、その椎名林檎さんのその表現というか、その表現力的な部分ではすごく初めて見た時すごい衝撃を受けて、そのライブの衣装であったりとか、歌詞とかそういう表現の部分もそうなんですけど、なんか彼女のどこか古めかしい古典的な部分も感じられつつも、なんか斬新な彼女にしかないみたいなものがあるので、そういうなんか唯一無二の女性ってかっこいいなって思って、そういう唯一無二誰にも真似できないみたいなその表現ができる女性になりたいなっていう部分はすごくあって憧れましたね。僕たちも大学を卒業してもう本当に勢いだけでブランド始めようって言って始めてしまったので、まずブランドの運営っていうところは実際蓋を開けてみたらわからないことすごく多くて、そもそも社会に出るのが初めてで、ビジネスだったりそういうマナーっていったところがもう右も左もわからないっていう状態で、本当に最初の1年大変だったよね大変な状態が続いて、もう毎日すごいどうしようと思って、でもあそこでどこかの企業に就職しないでブランドを立ち上げるのっていう道を選んだのは自分たちだし、弱音もね吐けないし、誰も代わりはいないってもうすごく不安だったんですけど、やるしかないっていう状況がもう毎日で、もうその中でもう進んでいくうちに、もう本当業界のいろんな方が手を差し伸べていただいて、最近ではテレビだったりとか、いろんな媒体様で、いろんなアーティストさんだったり芸能関係の方に着用いただいたりとか、すごく嬉しいこともたくさんあって、当時の自分たちに教えてあげたいですけど、本当にあっという間でした。近い人とかにも、もちろん家族とか友人とかにもすごく支えられてきたので、本当感謝しかないですし、本当に最初の頃の失敗した経験とかも今では本当笑えるぐらいの気持ちではあるので、始めた頃に比べたらだいぶ成長したのかなとは、まだまだ未熟ですけど、振り返るほどでもないんですけど、それぐらい最初はね大変でした自分たちもファッションの大学を出て、同級生にも同じようにファッションデザイナーを目指してる子たちはいたんですけど、自分に自信がなかったりとか、どうせ私とか僕はセンスないから立ち上げてもって言って諦めてしまった子たちもすごくたくさん見てきたので、なんかそれはすごくもったいないことだなと思って、まず全体の人間の割合からしてもうやりたいことがあるっていう時点ですごく幸せだよね。やりたいことのない人の方が多い中で、やりたいことがもう見つかってて、だったらもうやった方がいいと思います。で、今時代もすごく変わってきているので、絶対に就職しなければいけないっていうわけでもないし、自由な生き方が昔よりはできるようになってると思うので、自由に選んだらいいとは思うんですけど、好きなことを続けるっていうのはそれなりの辛さもあるし、簡単なことではないっていうのは覚悟はした方がいいと思います。人生1回だけなので、私は本当に自分のやりたいことが志すものがあったので、やっぱり失敗を恐れずに進んだ方がいいっていうのは身をもってすごく思いますし、私たちは本当に大学を卒業してすぐっていうタイミングでブランドを始めたので、若い方だとは思うんですけど、自分のやりたいことを始める期限みたいな
タイミングっていうのは多分限りもないですし決まりもないのでいつ始めてもいいと思うんで、こうやりたいことがある人とかは本当にやるべきだって思いますね。やりたいことがあるのにやらないっていうのはもったいないし、今 SNS とかなんかこう自己表現をする幅みたいなのが昔よりはすごく広くなってきてると思うので、何か自分の自信となる強みみたいなものを見つけて発信していくっていうことはすごく大事だなと思います。やっぱりうちの服は直接見ていただいて結構写真じゃ伝えきれないところがかなり多い服が多いので、実際に見ていただける機会をどんどん増やしていきたいなとは常々考えているんですけど、ブランドとしてはこのままペースを緩めずに規模をこう少しずつでも、大きくしていくっていうことと、ちょっとさっきの話とまたちょっとかぶってしまうんですけど、僕らよりもさらに若いファッションの業界に憧れている子たちに向けて、僕たちもいろんな人にすごく手助けされてここまでやっと来れたので、そこら辺支援できたらいいなと思っていて、ブランド運営の仕方だったりとか、技術的な部分だったりとかを、そんなにこう急に展開することは難しいですけど、ゆくゆくはその業界を目指す子たちに向けて、年が近いからこそね分かることもあると思う、悩みだったりがあると思うので、いろいろ教える場を設けたりとかもしていきたいなとは思ってます。すごく大きな目標にはなってしまうんですけど、いつかね海外でもこうディズムバイシークっていうブランド名が日本のブランドでっていうように認知されるようになったらいいなとは思います。9月頃に次の22のスプリングサマーのコレクションを発表するので、9月ぐらいかな、から先行受注会だったりとか新しいコレクションをお見せする場ができるので、東京も地方も計画しているので、ぜひ実物を見に来てもらえたらなと思います。私たちも結構その場にいることが多いので、なんかそういうデザインのお話とかもできたら嬉しいなと思います。リリースの時にしかこう全部の型とかを見ていただく機会がないので、ぜひこういう機会にブランドを知ってこう実際に手に取ってもらえたら嬉しいなと思います。ファッションというもの自体がちょっと高義すぎるというか抽象的すぎるというか、ちょっと定義しにくいものだと僕は思っていて、こう定義できないからこそ、ルールが全くないというわけじゃないんですけど、こう自由なフィールドでもう100人いれば100のこう個性が共生しているっていうすごく不思議な分野というか珍しいフィールドだなと思っていて、でもそこの数えきれないぐらいの個性がこう共生している中でも、いろんな化学反応があって新しいものがまた生まれていく、新しいトレンドがまた生まれていく、いろんなものが出てきて可能性はすごく無限大にあるものだなと思っていて、実際にこう自分も石井と今デザインを一緒に服作りをやっていて、そもそも多分ファッションというものがなかったらおそらく石井とは出会わなかったかもしれないし、こうやってこうファッションを通して石井ともつなげてもらえたり、その他のつながりももちろんあるんですけど、なのでこう僕にとってはファッションっていうものは、架け橋みたいなものになってますね。本当に気づいたらファッションに興味持っていて、気づいたら勉強していて、気づいたら仕事になっていたという感じなので、主観的な感じになってしまうんですけど、本当に自分とは切っても切れないものみたいな感じですね。人が一人いたらその人のファッションがあると思うので、本来誰にもこう制限をされるべきではないものだと思うんですよ。なので私たちもそういうブランドコンセプトで服作りをしていきたいなっていう気持ちはありますね。ファッションにおいてこう負の感情は絶対にないよね、ないし持ってはいけないものだと思ってますね。常にこうプラスポジティブな感情しかファッションにはないと思ってるので、そこはこうフラットにみんなで楽しめたらなって思ってます。
自分たちの服を着てファッションを楽しんで幸せな気持ちになってもらいたいですし、私自身もやっぱここまでのめり込んで、いろんなものを犠牲にしてでも突き詰めていきたいもの、ファッションっていうものに出会えたことは本当に幸せだなと思います。